今日はプリキュアたちとヒーリングアニマルがみんなで集まって一緒に遊ぶことになったよ。キュアグレース、まだ来ないね。遅いわね。どうしたのかしら。ごめんごめん、遅くなっちゃった。キュアグレース。あれ？キュアグレース、いつもとなんだか違う気がするけど。そんなの気のせいだって。いいじゃん、いいじゃん。一緒に遊ぼうよ。なんだか違う気がするラティ。本当にキュアグレースラビー？キュアグレースに決まってるじゃん。二人ともチャオ。チャオ。キュアグレースってチャオって言ったべ。なんだか違う気がするにゃ。そうね、キュアグレースとはちょっと違う気がする。そうだ、キュアグレースに質問してみようよ。そうね、質問してみれば本物かどうかはわかるわね。ねえねえ、キュアグレース。キュアグレースの変身する前は、なんていう名前だかわかる？自分のことだからわかるに決まってるよね。キュアグレースの変身する前の名前か。あ、のどかちゃん。のどかちゃんっていう名前だよ。合ってる、ラビー。じゃあこれは本物のキュアグレースラテ？待って、自分の名前にのどかちゃんって、ちゃんをつけてるよ。なんだかちょっと怪しいな。動画を見てるみんなは、これは本物のキュアグレースだと思う？それとも偽物のキュアグレースだと思う？偽物のキュアグレースだなって思った人は、グッドボタンを押してくれると嬉しいな。ああ、動画を見てるみんなは偽物だって思ってるみたいだね。もう少し質問を続けて、偽物か本物か探っていきましょう。では、次の質問です。キュアグレースは何のプリキュアでしょうか？これはキュアグレースだったら簡単にわかるはず。私は何のプリキュアか。グレースってどういう意味なんだろう。グレート。あ、グレート。グレートって偉大とかすごいって意味だよね。キュアグレースは偉大なプリキュアっていうことじゃないかな。キュアグレースは花のプリキュアだよ。偉大なプリキュアって間違ってるわ。ということは、この人は偽物？偽物のキュアグレースね。本物は一体どこにいるの？おーい、みんな、ここだよ。あれ？どこからか、声が聞こえる。ここだよ。あ、鏡の後ろから声が聞こえるよ。鏡をどかしてみるね。あー、みんな、キュアグレース。私、いつの間にか鏡の後ろに閉じ込められていたの。チェ、バレちゃった。あなたは、やっぱり偽物だったのね。後輩プリキュアちゃんたちと一度ちょっと遊んでみたかったんだ。ちょっと姿を隠して、ここに来てみたの。みんな仲間思いのとっても優しい子たちで、私すっごく安心したよ。これからもみんなで仲良くね。チャオ。一体誰だったんだろう。あ、キュアグレース。元に戻ってよかったね。うん、元に戻ってよかった。でも、あれは一体誰だったんだろうね。不思議だね。メルちゃんじゃんけん始まるよ。メルちゃんじゃんけん、じゃんけんパー。メルちゃんが出したのはパー。チョキを出した人が勝ちだよ。動画を最後まで見てくれてありがとう。メリーからのお願いメリー。アソブームの画面でこのチャンネル登録と書かれているボタンをポチッと押してほしいメリー。そう、YouTube のボタンをポチッと押すメリーよ。そうするとアソブームの楽しい動画が毎日2本も見れちゃうんだよね。シールや塗り絵、いろんな動画がたくさん。おしゃれでイケてる動画が見つかっちゃうかも。楽しい動画たくさん用意してるので、チャンネル登録してアソブームの動画いっぱい見るメリよ。そうそう、動画のここにあるアイマークをタッチすると、アソブームの他の動画が出てくるメリ。タッチしていろんな動画を見てみるメリよ。これからもアソブームよろしくね。